家の購入は人生で最も大きな買い物であるため、特に費用については疑問や不安がたくさんあるでしょう。住宅を購入するにあたり、大半の人が住宅ローンを利用します。実際に住宅を購入した人はどの程度の頭金を準備するのか、また借入金額はいくらくらいなのか気になる方は多いと思います。日本最大手の住宅ローン専門金融機関が実施した住宅購入者調査の結果で驚きの最新データが明らかになりました。過去1年以内に住宅ローンを組んで住宅購入をした25歳から60歳の男女600人からの回答をもとに、購入した住宅の頭金の額は次のような結果が示されています。100万円未満が最多で 19.0%、 次いで1000万円から1500万円未満が 13.8% という結果。頭金とは住宅価格からローン借入分を差し引いた部分のことです。頭金を支払った分だけ住宅ローンの借入額は少なくなります。例えば4000万円の住宅に対して頭金として500万円を支払うと、残りの3500万円を住宅ローンで支払うことになります。預貯金や親族からの贈与を頭金にするケースが一般的です。約2割の住宅購入者が100万円未満の頭金で住宅を購入している一方で、4割を超える人が1000万円以上の頭金を準備しており、頭金の額をできるだけ抑えている人としっかりと準備をしている人で二極化している現状が伺えます。また頭金の平均額及び中央値は次の通りです。平均値が中央値を大きく上回る結果となったのは、都市部の新築マンションなど一部の高額な物件を購入した人が何千万円もの頭金を準備した結果、平均値が高くなっていると考えられます。最近年収や資産額のデータでよく中央値と平均値が比べられたりしますが、ポイントはこの開きです。中央値と平均値がこれだけ違うということは、繰り返しになりますが、それだけ一部の富裕層が平均を引き上げている、つまりそれだけ格差が大きいことを暗示しています。次に住宅を購入した際の住宅ローンの借入金額については次のデータが示されています。購入した住宅の借入金額は3000万円から4000万円未満が4分の1以上を占めるボリュームゾーンであることが示されています。住宅購入時の頭金や住宅ローンの借入金額に関する年代別データはこちら。30代の中央値が頭金300万円、借入金額3100万円、40代の中央値が頭金250万円、借入金額3000万円、50代の中央値が頭金1000万円、借入金額2800万円。頭金は年代が上がるごとに増加傾向、借入金額は年代が上がるごとに減少傾向であることがわかります。住宅購入時の頭金や住宅ローンの借入金額に関する物件種別ごとのデータはこちら。マンションの中央値が頭金500万円、借入金額3000万円、戸建ての中央値が頭金500万円、借入金額3000万円。中央値に関しては頭金と借入金額でマンションも戸建ても違いはありません。しかし平均値に関してはばらつきがあり、頭金も借入金額も戸建てと比べマンションの方が高額です。何が平均値を押し上げているのでしょうか。さらに詳細を確認します。住宅購入時の頭金や住宅ローンの借入金額を新築マンションと中古マンションで比較したデータがこちら。新築マンションの中央値が頭金600万円、借入金額3250万円、中古マンションの中央値は頭金400万円、借入金額2980万円という結果。中央値のみで見ると大差はありませんが、平均値に大きな開きがあることに驚きます。新築マンションの方が頭金も借入金額も平均値が突出して高く、一部の高額な新築マンション購入者が平均値を押し上げていると考えられます。この調査結果でわかることは、頭金をしっかりと準備してから
住宅を購入する人と、頭金をほとんど入れずに住宅ローンの借り入れをした人、そう、まさに二極化していることがわかります。さらに参考として、国土交通省の公表データをご紹介します。後悔しないためには、家の購入費用の全体像や支払いの流れをつかみ、購入する年齢やタイミングを見極めることが重要です。令和4年度住宅市場動向調査によると、注文住宅、分譲戸建て住宅、分譲マンションの世帯主の年齢は30代が最も多く、次に40代が続いています。このことから、家の購入を決める年齢は30代が最も多いと言えるでしょう。一般的に、30代から40代前半は結婚や出産などのライフイベントが重なる時期であり、そのタイミングで家の購入を検討する人が多いと考えられます。また、住宅ローンの多くは80歳までに完済するのが条件であることが多いです。そのため、無理なく返済プランを立てやすい30代から40代前半で家の購入を決める人が多いと考えられます。また、同調査によると、初めて家を購入する人が用意する自己資金の平均額はこちら、分譲戸建て住宅で869万円、注文住宅で941万円、分譲マンションで1438万円となっています。購入費用のうちに 10% から 30% を自己資金として用意する人が多いようです。しかし、家を購入する際に支払う費用は、物件購入費だけではありません。手続きにかかる初期費用、購入後にかかる固定費なども含まれ、支払いのタイミングにも段階があります。また、新築か中古かによっても、支払いが異なります。特に見落としがちな点として、新築マンションの場合、数ヶ月分の管理費や修繕積立基金が前払いとなります。中古であれば、やはり大きいのは物件の仲介手数料でしょう。地方書士に支払う登記費用なども数十万とはいえ馬鹿にできません。物件購入後も、月々の住宅ローン返済や固定資産税もかかるため、購入にかかる費用の全体像を抑えた上で、資金計画を立てましょう。最後に、まとめとして、頭金をどの程度準備すべきか、自己資金としてどの程度の額を準備すべきか、ベストな選択はその人の状況により異なります。この動画では、資金計画を立てるのに必要な費用と、データをもとに住宅購入の全体像をご紹介しました。視聴者の方がベストなタイミングで家を購入するための参考になれば幸いです。ご視聴ありがとうございました。